皆さん、グッドゲーム、アルテマンでございます。さあ、今日はですね、待ちに待ったロトの剣、超覚醒、使ってる人、なかなかね、お見かけしないんですが、まあ、それどころかね、こう、ドラゴリオンのギガ伝説級でロトの剣で入りますとですね、なんとパーティーに参加させてもらえない、まあ、そんな事態がね、発生しております。このロトの剣がパワーアップしているのにもかかわらずですね、なんでそういうことになってしまうのかということなんですが、このね、ロトの剣、まあ、ドラゴリオン自体がデイ無効なんですね。なんですが、たったこのね、超ギガスラッシュがね、無効になるという、ただその一点の理由だけで、ロトの剣をね、持ってる人をね、まあ、蹴ってる人ね、それはね、大きな間違いです。この動画を見てですね、ぜひその認識をね、改めていただきたいなというふうに思います。で、どれくらいね、強いのかっていうのをね、まずね、見ていただきましょう。さあ、ということで、早速ね、ロトの剣超覚醒の威力を見ていきます。で、装備はね、今左側の装備を使ってます。この動画でね、右側の動画で流れてる画面については、この装備で戦ってます。刀陣の鎧上ですよ、これ。コストパフォーマンスに非常に優れた刀陣の鎧ですが。でね、まあ、これの戦略自体はですね、もう、進撃の祈りがついてます。進撃の祈りは、バイキルトと会心の一撃をね、確定会心の一撃を付与するものなので、で、これを使っても、なんと超越スキルなので、CT が減らずに、祈った後にすぐ撃てると。で、今回はね、まあ見栄えをちょっと重視するために、超越効果マックスで撃ってるんですけど、これギガ伝説級にね、やるときは、全然超越なんて待たなくていいので、さあ、この43,526、すごい。なんだこれは。なんだこの強さ。そしてね、こだまする攻撃、2撃目。これまあ、単純にバイキルトだけっていうね、話であったとしても、これ2万です。やばくないですか、これ。この火力。ということで、見ていただきました。すごい威力。で、他のね、考えられる組み合わせとしていろいろあるんですけれども、自分が一番最初にね、これかなって思ったのはですね、まあ、やっぱり、オーディンヘルム。ですね、オーディンヘルムと、まあ、刀陣の鎧上じゃなくて、こちらの闇の覇者の、ね、刻位上、この装備でも、まあね、今右の画面に表示してるんですが、これくらいの威力が出ます。刀陣の鎧の上よりもね、威力出てるんですよ、まあ、これがちょっと乱数幅なのかっていうのはね、正直わからないんですけど、まあお好きな方をね、使えばいいんだと思いますね。まあ、ポイントはやっぱりこの紋章のドラゴンへのダメージ 1.1 倍。で、一番本当に最上級の装備で言えば、竜神の鎧がね、の覚醒ですね。まあ、さらに磨いてあるとさらにいいんですけど、それがあると、おそらくもっと異次元のダメージが出てくれるんじゃないかと思います。ちょっと自分はね、これ持ってないんで、試せないんですけど、このね、竜の血統ですね。これ磨くとさらに威力が上がるし、攻撃力も上がってくれます。で、まあ、今ね、入手可能な装備だけで、こう、組むとするならば、このオーディンヘルムではなく、闇の覇者の刻面にして、で、構えをね、ここの最初を、明竜の斧にすればいいのかなというふうに思います。まあ、明竜の斧がなければね、まあ、ここは単純にもう連続攻撃用で、何かしら超越スキルのね、持った効果の武器をね、入れたらいいんじゃないでしょうか。例えばもうね、その盟友のハンマーとかでも、ね、自分はいいんじゃないかと思いますし、ね、あとはまあ闇のね、覇者のハンマーですね。まあこれを逆にこっちにサブリンクにつけて使っても、まあこれはちょっと超越スキルじゃないんであれなんですけど、ね、まあそういういろんな組み合わせがあると思います。新しい装備が出ると、新しい組み合わせがどんどんね、考えてて楽しいですよね。はい、そういうことで。今回の動画はね、ロトの剣、全然弱くないですよと。まあ、デイン無効なのはね、デイン無効だけど、超ドラゴンブレイクだけでも、型がつきますから。ね、これね、ちょっと、
声を大にして言いたいんですけど、本当にあのデイン系がね無効というだけでね、あの何やってんだと、ロトの剣使わせてくれるんじゃなかったのかという方ね、それはね大きな間違いです。使えます、ロトの剣ね、本当に使えます。なのでこれね、ぜひとも使っていただきたい。で、これね、磨いてあるかどうかっていうのを一目で見分ける方法があります。ね。ここ見ればいいんです。スキルの欄。スキルの欄を見て、不死鳥かロトってのがあれば、ああ、磨いてあるんだな、というふうなことで判別がつきますのでね。まあ、何かの参考になればと思いました。はい。ということで、今回の動画は以上になります。ご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。それでは皆さん、グッドラック。